やっぱり山小屋、山小屋、山小屋ですね。ですね。いや素晴らしい。結構ね、このコの字型のスペースは広く感じられますね。なのでゆったりできます。いいな。ミリミリランド、レクビーさん。はい、こちらレクビーさんの、なんだかな、5スターですね。5スターセプトです。はい、はい、このレクビーさんの車もねすごくいいんですよ。これもハイエースベースなんですが、なんだろう、ボタンの車両、あ、そうですね、スーパーロングですね。はい、ハイエースのスーパーロングがボタンの車両になっています。お値段626万円、7人乗りの大人3人子供2人就寝です。はい、これすごい座りやすそうじゃないですか ね。前がリビングで運転席、助手席パターンって倒れて椅子になるタイプ、うん、そうですね。リビングルーム確保しっかりできます。でセカンドシートがあってサードシートもあって、そう、全部前向き乗車ができちゃう。で後ろが2段ベッドというレイアウト、うん、そうですね。でこちら側にねキッチンスペースがついてますね。いいな、いいな。ちょっと後ろからも拝見させてもらうと、そうそう、ここが完全個室のルームになっていて、シャワーもねトイレもしっかりできるようになってます。個室がねいいですよね。そして水がちゃんと弾かれる、はい、扉もあってね、うん、いいっすね。いい、常設2段ベッドもいいですし、これも人気ですね。はいはい、次のお車はどこのお車かな。ハイエースベースの車なんですが、レクビーさんのプラス SL ですね。プラス SL、うん、はい、556万円の8人乗りの3人就寝の車ですね。はい、あ、中が明るいですね。広いよ、優しい感じ。ここの空間が広い。はい、入ったところにキッチンがある。これ下駄箱、はい、下駄箱ありました。椅子こすわれるようになってで傘立てるところもあったりとか、あとハイエースのハイルーフなので、そちら側にね収納のスペースがしっかりあるのと、あとあちらですね、収納がダダダダダッと5個ついてます。素晴らしい。でベンチレーターもあるのでちゃんと換気もしてくれて、この普通にね横座りができるっていうのもすごく好きですね。シンプルだけどやっぱ使い勝手が良さそうですね。そうそうそう、いいね、使い勝手がいいですよね。で後ろがまたこちらも完全な空間にカットされているので、お手洗いとか荷物もちゃんと置けるようになってます。いいですね。わーすごいな。こちらもレクビーさんのプラス LV ですね。プラスのね SL とこちらはつぶりちょっと似てるけど、レイアウトが違う形になっています。はい、こちらもハイエーススーパーロングが別の車両になっておりまして、お値段525万円、6人乗りの3人就寝です。さっきのは8人乗りの3人就寝、ここがねちょっと乗れる人数が違いますね。でちょっと後ろから拝見しましょう。後ろはねこちらの、お車はトイレルームが、トイレルームマルチルームはない形になってますね、うん、全部ズドン。広いよねやっぱ空間がね、うん、であとね前向き乗車ができるように、あそこにね椅子があるっていうのがちょっとやっぱり特徴になっているのかなって思いますね。で前の方に、キッチンスペースがしっかりあるのと、あそこでダイニングルームにもなっているってところがポイントかな。いいですね。これも確かにこうやって上げると、そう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 、こうやってリクライニング、そうリクライニングの背もたれになってくれますので、そういうところも使い勝手が良さそうです。で一番奥まで行くとまたこんな感じで寝るのに最適です。はい、そして積層ボディさん、トム200、はい、トム200プラスですね。
こちらはハイエースベースのキャブコンになっています。後ろから今見えてきたのがこちら、ラゲッジルームかな。ラゲッジ広いね。結構広いですよ。で中までアクセスつながってます。つながってますね。で下までちゃんと板張りになっているのと、あとこれは何だろう、何だろう、室外機かな。川、はい、ここにちょっとスペースがありますね。でこちらに外部充電の場所があって、こちらが窓です。こちらが窓です。何そのままわかりやすいでしょ。はい、でハイエースのフェイスなのですごくかっこいいのと、これねバンクベッドないパターンなので、はい、すごくねスタイリッシュにシュッてなってますね。でこちらがフロント窓です。はい、窓ですよ、窓。いいじゃないですか。窓ね、いっぱいついててくれたら明るくていい。750万円。はい、こちら7人乗りの6人就寝、あれ6人ですね、はい、6人就寝になっています。すごい。え、あれバンクベッドないとこちょっとあるのかな。あ、バンクベッドね、ちっちゃいけどあるんだ。バンクベッドありますね。そうですね、失礼いたしました。はい、そうなんですね。はい、じゃあ次のお車行きましょう。積層ボディさんのこちらトム120、あ、違う、23です。トム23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 です。トム23。お兄ちゃん、お兄ちゃんはトヨタのライトエースがベースの車両ですね。いいな、ちょっと発見させていただきます。はい、あ、いい。これね、後ろから入ってくるタイプだからリビングスペースが広いし、あ、ね、ちょっとここに見てください。こちらあれじゃないですか、エアコン、縦置きエアコン。そうですよね、エアコンだ。すごい、すごいですよ、トム兄さん、すごい。え、ちょっとトム兄さん、ここまで結構広めのあのラゲッジスペースにもできるけど、マルチルームとしても十分使える。しかもこのね、立てちゃうのがやっぱりキャブコンのいいところ。余裕で立てる、165センチですけど余裕で立てます。え、すごくないですか。え、何気にいいな、トム兄さん。あ、ここも広い、大きい、いいですね、収納がすごい。はい、こちら側もこれね、あの中で仕切られて分かれてます。で入ったところすぐが、はい、こんな感じのシンク。で結構何気にこのキッチンスペース広いですよ、うん、だから冷蔵庫もねちゃんとついてて、ここにね、これ多分40リッターですよね。でちゃんと冷凍もついてるバージョン、ペットボトル大きいのがちゃんと入るのと、あとこちらは多分下駄箱かな、入ってすぐのところに、あ、違う、ここはですね給排水タンク来てますね。あ、そうか、ここがシンクだからだ。なるほどなるほど。へえ、あ、じゃあこちら側か。はい、こちら側にね、あの靴入れられるスペース、下駄箱、はい、発見しました、下駄箱ですね。いい、お気に入りですね、トム兄さん。すごい、トム兄さんいい。トム兄さんもう一個いいところはこの広いリビングスペースですよ。はい、はあ、ここのこの椅子がね、横長の椅子がすごいよね。ここガーンってやって、そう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 、こっちとこっちで、そう、こっちね、広々して、そう、3面座れるの好きなんですよ。で窓も広いしね。あ、こっち側の窓すっごい広いですね。こっちちっちゃいけど、こっちちっちゃいけどあって、こっちはすごい側、うわ広い、嬉しい。ジョブ収納もすごい広々してます。大きいですね。それが大きいのが2個あって、ゆうきさん側にも2個ある、対面でね、すごい。で、あとここのバンクベッド、うんうん、バンクベッドって子供、あ、こう出てくるから、引き出すんだ、ここまで、こ、え、どこまで、もっとじゃない、ここまでさ、かなり出るよこれ、うん、かなり出る、すごい出る、ゆうきさんが近づくの、ここまで出た、すごいすごい、奥行きすごいね、すごいありますね。トム兄さん、さすが。トム兄さん、すごい。今びっくりしちゃった。すごい飛び出る。すごい。一番飛び出るんじゃないこれ。うん、多分一番飛び出る。今まで見たバンクベッドの中でね、
で上にちゃんと換気してくれるベンチレーターもついてますし、はい、いいですね、いいですね、多分ね、ここも多分展開しやすそう、うん、いいな、机も広々してて、え、これで511万円、なんかちょっと解読感すごい半端ないんですけど、私はお気に入りですね。いいですね、トミニーさん、いいです。あちら、バンテックさんのジル、こっち側がコルトバンクス、そしてあちらが、あれ、ジルかな、あ、コルト、はい、なのでちょっとね、ここ3名続いてるので1から見ていきたいと思います。ではまずはこちら、バンテックさんのコールドリーブスで見たいと思います。このね、外のラゲッジルームがしっかり作られているところ、そう、あと水物入れてもちゃんと大丈夫なように加工してあるところが素晴らしいです。広いし、あ、窓大きいじゃないですか、素晴らしい。で、この上も置けそうなバンクベッド積んでますね。お値段が667万円で、ちゃんとここにね、ロゴが入ってますね。はい、で、そして、はい、反対側、下、反対側、ここ開いてないかな、そうですね、ここ外部電源が取れるようになっているのと、上にも窓、そしてこっちにもね、大きめの窓がついています。そしてこちら、中に室外機が、ね、入っているので、ちゃんと中でクーラー使える。多分ここ、マルチルームへのアクセスかなと思います。閉まっています。ん？ここね、ちょっとしたスペースなんですけど、あ、ここにもある、何気にね、ゴミとか入れるのにいいかも。で、今こっちが開いているから、この上の方は閉じているんですが、ここに多分中のマル、アクセスができるようになっているところかな。はい、こちらがお値段200、あ、ごめんなさい、あれ200万だったらすごい724万円、殺到しますよ、殺到しますね。でも多分ね、バンテックさんの中ではね、安い方かな。そうだね、バンテックさんの中では ね、7人乗りの5人中心で、トヨタのカムロードが別の車両です。では中、お邪魔します。あ、何気にね、この段差がここにあるのも優しい、うん、そしてここから見ていただくと分かるんですが、ここにね、水の排出口があるんですよ。防水になってるので、ね、はい、ここまでタタタタって水の、状態で来ちゃって OK で、ここで脱いだりもできちゃう、はい、はい、で入ったところすぐがね、ここが水のタンクありますね。これは、あ、こっちは普通に収納ですね、収納庫みたいな感じですか。で、入ってすぐのところがキッチンでした。あ、しかもシンクあるんだね。シンクここにありますね。で、蓋口コンロあって嬉しい。あ、これもいいですね。で、後ろから、あ、私の尻側にあったんだ、きっと。これが、はい、こんな感じで下駄箱になってますよ。結構ね、人数入れる感じですね。で、ここも収納です。すいません、ありがとうございます。こちらも収納になってます。だからね、キッチンでこっちでお料理しながら、ちょっとこうお皿とか、あの、置いといたりとか、ここで切ったりしてもいいし、すごい使いやすい。いいな。あ、何気にあとここにちゃんと換気扇がついてる。嬉しい。広い。で、ここが、はい、マルチルーム。あ、これ外からもアクセスできるマルチルームですね。いいですね。わお。電気もちゃんとついているし、窓までついてました。そして、そして冷蔵庫かな。冷蔵庫はない。冷蔵庫が欲しい。欲しい。はい、ここですね。こんな感じで収納が、結構収納のスペースしっかりしてていいですね。で、上は上でこんな感じで開けられる収納のスペースになってございます。で、あ、ここはですね、ラックがあってハンガーかけられるようになってます。いいな、いいな。で、こっちリビングスペース。リビングスペースすごい広いじゃないですか。広いっすね。窓も広いしね。うん、開放感が半端ない。いや、すっごい開放感ありますよ。しかもこのテーブルが広いです。すごく広いです、うん、これもいいし、あと、あ、ここにあのエアコンいましたね。嬉しい、うん、なのでここですごい涼しく過ごせるのと、そちら側は収納になっております。で、上にちゃんとベンチレーターがついているのと、ここもバンクベッドがここまで
結構来ますね。こうあーすごい広い。広いねこのバンク。結構、うん、この背の高さもありますし、奥までが2メートル以上あるような雰囲気に見えますけどね。はい、なのでかなり広いです。大人には余裕ですね、うん、いやー、あで結構ここまで奥まで行くので、運転席とかにアクセスもしやすくなってますね。いいなー。でも冷蔵庫どこだろう。なかったですよね。ない。はい、冷蔵庫はオプションです、はい、オプションでした。ここら辺にねつけてって言ったら、うん、言ったらつけてくれるんですね。90リッターの冷蔵庫これないからこの値段、この金額なんですね。そういうことでした。でもこれいいな、なかなかコルドリーブス素敵です。はい、そして今度こちらコルドバンクスです。はい、バンクスの方を拝見していきましょう。こちらもねトヨタのカメローザがベースの車両となっていて、上にこういった形でバンクベッドがしっかりついています。手にねバンクス書いてありますね。でやっぱり運転席側のこの部分ですね、こちらに外部電源が入るようになっています。で多分ここはねガソリンの補充のところかなと思うと、ここもね大きな窓が、はい、ついているのと、マルチルームのアクセス、そしてマルチルームにも中にね窓がついているのが分かりました。水物をそのまま乗っけていいような加工がしてあります、うん、すごい。あでここから見てもらうと12ボルトとかも使えますよ。わ、なるほど、ね、すごい。でここ3面からのアクセスができるのと、下もねやっぱりさっきのコルドリーブスと一緒で下に物入れが、物入れが、ね、うん、ゴミとか入れるのちょうどいい感じ。こちらのゴールドバンクス740万円です。あ、ありがとうございます。わざわざ超有名なありがとうございます。ありがとうございます、はい、ありがとうございます。嬉しいです。どうも。はい、そして7人乗りの5人就寝ですね。はい、ではこちらも入っていきましょう。やっぱりここもですねちょっと段差をつけてくれてるのですごく明かりやすくなってます。すっごい開放感ありますよ。こっち側広い。もうねこの背も高いんですけど、いやいいな。またこの家具の質感がいいね。そうですね、この家具の感じは板張りっぽくっていいですね。机が広いこと、これいいよね。デザインもいいし、うんうん、大きいし、大きいですし。でこのバンクベッドの下の部分を奥に送ってあることで、ここの、ね、出入りがすごくしやすくなってます。ウォークスルーが、ね、しやすいのと、何気にここもちょっとした棚があって、ここにいてなんかちょっと書類とか置くのとか小物とか置くのにすごくいいですし、充実してます。でやっぱりねこのバンクベッドが大きい、なんかすごい開放感あるんですね。ここからここまでの落差が結構あるので座れるんじゃないかなっていうぐらい広く取ってあります。大人ね3人分ぐらい余裕ですね。はい、こんな感じでよいしょ。一番こっちまで引き出すとかなり奥行きが出ますね。奥行きも高さもあるからいいよね、うん、快適に寝れそうですね。はい、快適な感じです。はい、じゃあひっくり返ってゆきさんの方行きましょう。はい、でこっちがキッチンスペースになってて、ここも木目っていうのがいいね。ね、これ机ともね一緒なんですよ。デザイン性がすごい高い、おしゃれで、上が収納、広い収納、うんうんうん、いいですね、いいですね。でちゃんとこのガラス蓋付きのガスコンロと、うんうん、あ、蓋口だ、シンク、おで下が、あ、冷蔵庫、大きい冷蔵庫来た、また冷蔵庫、やったー。そしてここは何だろう、ガス、ガスの、うん、とか入れる、うん、でこっちが、はい、収納ですね。でここを開けると、はいはい、はい、あ、マルチルームで下がねちゃんと水はけが良いようになっていて、外からのアクセスができるのと、あと上にねちょっとした収納の部分とライトがちゃんとついています。
で、ここは2段ベッドで、うんうん、なかなかいい秘密基地感があります。すっぽり寝れますね。はい、いい感じですよ。ひろゆきがすっぽり入っております。いいで、窓がね、こことここと、あ、本当だ。でこっちはガバッと開くからね。そうですね、まあ、ここガバッと開けて寝る人はいないけど。でも外からのなんか出し入れもできますし、収納にもなりますね。でここが下が収納、うんうん、あ、すごい、本当だ。これ広いね。広いですね。ここからアクセスもできるし、ベッドマット取っちゃえば、うんうんうん、背が高いやつも詰めると。そうですね、ここも外れるんだね。そうですね、そこも外れますね、はい、おー、上も外して下も外すとかなり広い収納になりますね、うん、という感じです。はい、バンテックさんのジルを拝見していきたいと思います。こちらのジルはトヨタのカムロードが母体の車両になっております。ここにこんな形でしっかりバンクベッドが積んであって、ここはね、外はすごく特徴的なんですけれども、お水とかね、濡れてるものを入れても大丈夫な収納スペースが明るくに使えるようになっています。かなり大容量、大容量で、大量、ん、容量、はい、大容量になってございます。はい、いいですね。ジルかっこいいな。このラインとかもかっこいいですし、あとこちらですね、こちらから外部電源を取り入れられるようになっています。で、大きな窓がね、しっかりついているのと、こちら側にやっぱり室外機取り付けてあります。はい、いいですね。あとね、ここにちょっとした小窓がありますね。なんか中のトイレスペースかな。後ろも引き出しなんですね。ね、引き出しなんですね。で、これもね、ちゃんと水っぽいものを入れても大丈夫になってますし、すごいちゃんと抜ける穴もついてますよ。いいですね。はい、こちらね、ジル5ダブルタイヤになってます。7人乗りの5人就寝、トヨタカムロードがベースの車両で、お値段914万円。で、後ろからね、入っていくタイプなんですが、もう後ろから見てもね、すごく高級感のあるデザインになってます。いいですね、入りやすい。で、入ってすぐのところがもうキッチンになっていて、ここが、はい、あ、こちらですね、これ給水の方かな。そうですね、1個だけついてますね、うん、排水別にあるのかな。そうですね。あとこちら側が下駄箱になっています。はい、で、ここがいいな、バンテックさん2口コンロすごいちゃんとついてて嬉しい。はい、2口コンロとシンク、しっかり使えそうなところと、ここら辺のね、収納ですね。収納もたっぷり3段ついています。上にも収納があるのと、ここはね、あ、そうですね、ダクトが通っていて、ちゃんと換気までしてくれますね。嬉しいな。で、この後ろの角っこのスペースですね、開けますと、ででんと、マルチルーム、あ、トイレルーム、シャワーとトイレルームになってますね。シャワーも浴びられるようになっていて、もう完全な個室ですね。素晴らしい。明るいね。明るいですね。はい、いいですか。はい、で、こちらが冷蔵庫、上の方にありますね。結構この位置って取り出しやすくていいかも。かがまなくても取れるのがいい。そうですね、ちょうどいい高さ、ね、しかも大きいですね、これは。なかなか、うん、90ぐらいあるのかな。はい、ちょっと何リットルかは分かんなかったんですが、大きめです。で、こちらは、あ、電子レンジだ、はい、しかも暖パンになってるんですけど、これすごいな、ほら、いいね、いいですね。で、多分これ FF ヒーターの、吹き出し口と、ここが、はい、こんな感じでクローゼットになっていて、ハンガーをしっかりかけられるようになっています。はい、いいですね、いいですね。はい、で、ここは何ですか。あ、普通のボックスみたいな感じ。ここゴミとか入れられるのかな、うん、ね、で、外からのアクセスもできるようになってますよ、うん、あ、で、ここもダンパーで、見て見て、今のこの、行きますよ、静かに、静か、とっていい、ね、すごい素敵、お上品、お上品ですね。で、ここはちょっとした収納になってますね。結構
構だからここの車も収納がジルはかなり充実していますね。わーすごい、これなんだろう、赤いのがついてますね。はい、ちょっと白なのでかなりね高級感ある感じなんですが、こちらにですね冷蔵庫じゃなくてなんだっけエアコンね、はい、エアコン入ってます。はい、でこちら側は収納になっていて広いね、ここ広いですし、ダンパーになってますね。いやーで窓がね両側すごく広いのでかなり開放感があります。でここがバンクベッドになっておりますが、あのねバンクベッド引き出すとここまで来るのでかなり奥行きがあるのと、あと向こう側にもライティングしてあるのがねすごい素敵ですね。で両側にちゃんと窓があるので朝起きた時とかにちゃんと外の光取り入れられたり外の景色が眺められるのが素敵です。はい、インディアの RV さんのトレーラーですね。はい、トレーラーエメロードを拝見してきます。イエーイ、トレーラーもすごい好き。居住空間に特化しているところがいいですね。エメロードの40です。こちら側にはね大きな窓が2つついてます。あ、こちら側がリビングスペースですね。ここに室外機ありますね。あ、本当だ、室外機があるってことは中にちゃんと冷房が効いてるんじゃないですか。いいですね。後ろ側はねまだないタイプですね。はい、で後ろから乗っていくタイプですね。で窓がねこちら側にも2つあってサイドオーニングはこちら側についてます。はい、エアコンありますね、あそこに。あ、あそこにあるんだ、いいですね。涼しい風がここまでやってきます、うん、はい、こちらはですね牽引免許不要でフランスからの輸入です。374万円、4、5人の就寝ができるお車です。あ、車じゃない、こちらはですねトレーラーです、はい、こちらもトレーラー、エメロードの376ですね。はい、こちらも牽引免許不要です。はい、いいですね。で入ってすぐのところはこっちがね台座になってて、向こうは向こうでリビングになってるんですよ。いいですね、なんか2つ空間が作られます。はい、でこちらですね後ろにちゃんとこういう感じで大きい窓だね、大きな窓がついてます。あ、このテーブルセットは2段ベッドに展開しますって書いてある。いいですね、そうするとここでも寝れちゃうんだ。わお、充電を取り入れられるようになっています。はい、でこちらもね今窓開いてませんが開けられる窓がついてますね。でこちらのフロントも窓がついていて、ここからねリビングが見えて奥にキッチンが見えるようになっています。はい、はい、こちら、はい、軽キャンインディ727です。ポップアップしているバージョンですね。いいですね、インディ人気の軽キャブ、うん、人気ですね。この丸窓が本当に可愛い。はい、下側にも窓がついてますね。でここは中に直接できるようになっています。できちゃうから。そしてちゃんとこれも丸窓と窓がついてます。はい、軽キャンなので上にもね寝れるから結構ね人数4人まで行けちゃうっていうのが魅力ですね。はい、こちら今度レジストラです。ミスティックさんですね。はい、ミスティックさんのレジストラも不動の人気があります。はい、こちらねミスティックさんのレジストラ R です。あ、ここから見えちゃいましたけどマルチルームになっていてお手洗いね置いてありますね。こんな使い方もできるんですね。でもちゃんとねこの中ですらちゃんとあの山小屋チックになっている内装なので雰囲気がねどこまで行ってもレジストロ素敵です。はい、そしてこちらにお値段書いてありました、688万円で6人乗りの5人就寝です。8ナンバーですね。はい、でまたこのツートンがね可愛いですよね。車両はトヨタのタウンエースになっています。そしてね、ウッドホールがあるんです。
はい、丸窓で何ともこの特徴的なデザインが可愛い。ここにもねちゃんとロゴ入ってますよ。あるいいですね。あとこれ多分オプションかもしれないけど、レトロ調すごい可愛いですね。レトロチックになって、で運転もねやっぱりしやすいと思います。タウンエースなので、でサイドオーニングがついていて、この下でも過ごせますし、あとねちゃんと窓と、こうあちょっとした収納のスペースですね。なんかちょっと、はい、ゴミとか外に置いときたいものを入れてもいいかもしれないですね、うん、はい、どうもこんにちは、いつもお世話になってます。いつもお世話になってます。ありがとうございます、はい、じゃあちょっと中、はい、拝見させてもらいます。はい、入ってすぐのところにね下駄箱があって、蓋がないからアクセスがすごくしやすいですし、あとねここの手持ちがあるので、あの出入りがしやすいですね。で入ってすぐのところにこちらが冷蔵庫がついていました。出し入れしやすくていいね。そうそうそう、外からのアクセスも良くなるので出し入れがいい場所についてますね。エアコンもここに、あ本当だ、ここにエアコン入ってる、嬉しい。でこちら側がキッチンスペースね、こちら側がさっき、ね、外から拝見できたトイレルームにつながってます、はいはい、すごい雰囲気がいい。やっぱり山小屋ですね。ですね。いやー素晴らしい。結構ねこのコの字型のスペースは広く感じられますね。なのでゆったりできます。いいな。このまま寝れちゃいそう。あしかもここに収納もついてますし、うん、でなんとねバンクベッドここまで出てきますよ。今ねこちらにありますけれど、これスライドした時は1800と1770だからすごい、だいたい180センチだと日本人の男性だったら結構寝れちゃうんじゃないかな。切り株のクッションが合うね。またね合いますね。でこの中から見てもあの丸窓いいですね。やっぱりすごい素敵です。あでここにテーブルちょっとちっちゃめのがあるんですけど、そっちにもあるからなんかいいですね。2つに分けられるっていうところも素敵だし、なんかずっと心地よいので痛いって感じの空間になってます。落ち着く空間です、はい、あこちらシーズネクスさんですね。アドセットさん、ルーフネクス495万円おこれもハイエースがベースの車両ですね。すごいキンプルーフ、おー後ろのラゲッジスペースが広い、大きいですね。いいな、シンプルだけどシャレですね。でこれがこう暗い黒い暗い黒いで白い家具がバーンってある。そうなんですね。あのここ何気に多分ね黒じゃなくて紺色だと思うんですよね、うん、だからすごいねエレガントに見えます。すごい素敵、これもいいな。配色すごい好きですね。やっぱりダーククライムは中がおしゃれに見える気がする、うん、いいですね。シーバスダーククライム4人乗りの2人プラス1人就寝ですね。こちらハイエースのバンが元の母体の車両になってます。運転席助手席がねクレートするのいいですね。ここ広いリビングスペースですね。すごい広い感じ、ね、広く感じます。かなり開放感あって、で両開きだっていうのもすごくそれを感じさせますね。ここ冷蔵庫で、あそこなんか蓋開くよ。あちょっと向こう側から見てみましょう。ちなみにお値段599万円。ちょっと向こう側回ってみます。開けたい。はい、あここにね冷蔵庫がありますよ。引き出し式だ。引き出し式なんですね、すごい。でここにあることによって多分ベッド展開しても開けられるし、こうやって外からもアクセスができるっていう素晴らしい位置ですね。はい、そして二口コンロ、そしてこちらはシンクになってます。いいですね。でまたこのライトがすごい可愛くないですか。いいね、これ見たことない、うん、すごい素敵です。可愛らしいライトついてます。
あ、いいな、シーバスもすごい好き、かっこいい。今お昼に外に出てきました。こちらからね、チキン南蛮とかシューマイ、そして佐世保バーガーに鶏の唐揚げ、あとはケバブとかホットドッグとかね、いろいろあるんですけども、こんな感じでね、雨がちょっと今止んできましたので、外でもお昼ご飯食べられるようになりました。そして今回私たちはこちらの佐世保バーガーいただきます。すごいボリューミー、ボリューミーですね。頼んだらすぐ出てきました。あ、大きい、中身がボリューミー、うん、そんな感じ。はい、いただきます。はい、どうぞ。全然肉に届かない一口目、肉に届かず、佐世保バーガー、ちょっと手余りですね。パンがね、サクサクして美味しい。あ、いいですね。じゃあ私もいただいていこうと思います。